ございます。どうも。これから教習所。行ってきます。朝早いですね。何時起きだったんですか？今日は5時半。5時半。はい。また教習所があるときは毎日5時半。5時半です。一人で行く？あ、ラッキー。いるんですけど、遅いんで。はい。ちょっと雨降ってるけど、こういう時も自転車で行くの？チャリ行きます。若干なんで。まあ、ザーザーやったら、ちょっとは考えるんですけど。どうす。はい、いってらっしゃい。
おはようございます。ちょっと取っていい？ごめんね。あ、それ、なおさんだったんだ。違うよ。違うよ。それ何？これはね、マッスルになる薬。なんでそれでさ、ボケ紳士どっか行っちゃうの？突っ込んでよ。マッスルって何？これだけ？あと一つ。まだある？あと一つです。中のやつも出した。中のやつあんまり入ってないんですけど。パンパンじゃない。いや、全然パンパンじゃないです。
Sure, bro. Hey, hey. Shh. Hey. Gdzie znaczy go przeszkodził? Jeśli znaczy go przeszkodził. Gdzie znaczy go przeszkodził? 이거 그냥 저희 아니 그렇지 1 3 1 2 3 4 5 6 7 8 4 5 3 3 5 6 7 8
너무 싫어. 얼마나 있어 이거. 맛있어. 열가있어요. 어디? 무시. 도레비안. 오시 데스. 오시, 레시, 비타민 C. 手加上。